くこれがワンフレット隠れる。いつもあっちゃんのギノワンのところはこの銀タコすぎて、うん、しかも右にそう接する車もいるんだね。そう、それが邪魔なんだ。超イラついたな。では CM 明け10秒前です。5秒前、3、2、1。今月も今週も始まりました座右のロックオンミュージック、はい、よろしくお願いします。お願いします。いつもの3名で喋っております。はい、座右の入江です。ゼナリです。高尾です。はい、今週も頑張って喋りましょう。はい、はい、よろしくお願いします、はい、本来だならあれですね、我々明日モンゴル行ってくるよっていう放送をする予定でした ね、 ね、はいはいはい、急遽、うん、まあ、1週間延びましたけど、はあ、こんなことあるんですね、はい、びっくりですね、はい、海外ちょっと怖いですね何が起こるか分かんないっていうのをちょっと身をもって、まあ、確かに、はい、感じましたけど、はい、じゃあこの番組は沖縄県内で活動するインディーズロックバンド座右がお送りしております。メッセージも質問も待っております。はい、メールアドレスは797@fmginowan.com まで送ってください。あと FM ギノワンではユーストリームやツイキャスで映像と音声をインターネットで生配信しております。リッスンラジオ、リッスンラジオというアプリをインストールすればインターネット系有して全国、どこでもラジオ番組として楽しめます。 FM ギノワンのホームページからアクセスできますのでよろしくお願いします。これ来月誰か言いましょうねマジはい、はい、ってことで一応もうモンゴル行ってくるぜ、1時間ぶち抜きスペシャルで、はい、今日は喋ろうかなと思ってますけど、はい、我々も今年2年目じゃないですか。そうですね、2回目。はい、どうですか、なんか去年と比べて、うん、どんなですか。割とあれですよね、ステージのこととか、うん、まあ、気候とかいろいろね、前回で分かったから、うん、そういう面では少し気軽、ね、確かにね、はい、余裕が、そうですね、演奏に集中できるというか去年はな謎しかなかったから本当にステージあるのみたいな不安しかなかった。確かに確かに、うんうん、あ、そうだね、一応言っときますと、この我々 The You っていうバンドが、来週ですね、来週末モンゴルで開催される、はい、モンゴル最大のロックフェス、プレイタイムフェスティバルというものに出演してきます、はい、そこで演奏してきます、はい、ということでそのおしゃべりを今日は1時間ぶち抜きでやりたいと思いますが、はいはい、田川さんはもうあれから1年ってことですね。そうですね、はい、モンゴルに行くために入ったようなモンゴルに行くために入った、僕の、まあ、場合はですけど、まあまあまあ、その慌ただしかったです。そうそうそうそれからもう1年ですからね。早いっすね。早いっす、本当に。バンド入ってってお願いされるは、うん、ワンマンやるから曲20曲近く覚えてくれって言われるわ、覚えてモンゴルまで来いって言われるわもうまあそういう電話をもらって、うん、
全部はいはいはいって OK してたんですね。すごい1年でしたね。でしたね。はい、うん、本当ということでしたけど、ま、去年もだったんですけど、今年は他にもワラバーズと、うん、チュラシマナビゲーターと、はい、でさらにティラノミユキさん、うん、合計も4組が海外フェス出演が決まりましたね、うん、これすごいことですよね。本当に今までこんなことあったんですかね。そういや、なかなかのことだと思いますよね。まあ、しかも国が国ですからね。モンゴルとロシアって、そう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 、なんか結構よく韓国とか台湾とかね、そういうのはよく聞くんですけどね、うん、またそこがすごいですよね。モンゴルってどんな国なのって 100% 聞かれますよね。まあ、そうですね、うん、書店とかにこうモンゴル、中国と か, なんか韓国の、はい、地球の歩き方みたいなやつ、ね、そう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 。モンゴルはかろうじて一冊だけメインプレイスにありましたね。メインプレイスやっぱりですね、馬に乗ってるんですよね。まあまあまあ、写真が、そうそう、写真とゲルがあってみたいな、うん、でも割と都会でしたよね。ウランバートルはね、うん、なんかビルもバンバン建って、大都会でしたね、はい、なんか、うん、全然那覇より大きい建物バンバン建ってましたしね、うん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 、ビルもでかいし、うん、道も広いし、うんうん、歩いてる人もなんかおしゃれだし、そうですね、っていう感じでしたね。全然変わらなかったですね、うんうんうん、なので馬に乗ってる人とかは一人も見なかったですね。馬はほぼいなかったそんな感じでしたよね。はいはい、で、そう、あ、そうだよ、そう、なんでこんな急にね、何組も、うん、海外フェス出るのかっていう、うん、ちょっと謎に感じてる方々もいると思うので、うんまあ、そもそもの話をするとですよ、ミュージックフロム沖縄という企画があって、はい、まあ、そのミュージックフロム沖縄がこの沖縄のいろんな音楽を一つのコンピレーション CD にまとめて、それを海外のなんていうんですか、マーケットというか音楽見本市みたいな、はいはいはい、そういうところに沖縄ブースとして出展をしますよと、うんうんうん、で海外のなんかこうプロデューサーとかイベンターとかフェスやってる人とか、そういう人たちとこう沖縄っていう島にこういうやつらがいるよっていう、こうコミュニケーションを取って沖縄の音楽をどんどん広げていきましょうっていう、そういう企画があったんですよね、そもそも。でそれをまあヨーロッパで大体毎年行われるので、うん、そこに出展したんですけど、沖縄としてミュージックフロム沖縄が、うん、それのちょっとアジア版というか、うん、沖縄版をやりましょうってことで、那覇の桜坂に、まあ、そんな大規模にはできないけどアジア各国の音楽関係者を招いて、うん、こうなんていうんですか、トークショーをしたり、うん、でそのコンピレーション CD に入っているミュージシャンがライブをしたりとか、うん、っていう場が設けられたんですよね、うん、でそこに我々も参加して、はい、ズナリさんのなんていうんですか、この入江さんこんな企画あるって知ってますから始まりましたけどねそうですね、うん、よく見つけましたねあれね。まあ結構いろんなの見てましたからね。あ、やっぱチェックが、うん、そうですね、あの時アンテナが結構立ってたんで、ね、あの時はあの時は、はい、でそこで我々その場でライブをしてモンゴルのプロデューサーにちょっと出てみないかっていうところから始まったっていうことですね。はい、うんうん、それが去年の話、ね、それが去年でしたね、うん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 、でそのタイミングで我々前任のベーシストの小杉さんが辞めまして事件メンバー辞めるわ、海外来いって言われるわ自腹で来いって言われるわ何もってなって田川さんに電話したっていうことでそうですね田川さんちょっと自腹なるかもしれんけどモンゴルまで来ないねって話ですかそうでしたねっていうのが1年前で、うん、まあ、毎年この企画が行われてるんで今年も我々参加を応募してちゃんと審査があってね、はい、音源審査をクリアしてその企画に参加して、うん、今年もまた同じモンゴルの
プロデューサーがいたので、うん、そういう今年も来てくれよと自腹でまた自腹かいってなったんですけどね自腹なんですよね。そこですね、うん、来年はちょっとそこはクリアしていきたいところではあり、うんうん、希望としては、うんうんうん、ですね。クラウドファンディングで、この4組が行けることになって皆さんの支援で、うん、本当にありがとうございます、ありがとうございますというところですね、はいはい、もともとこのミュージックフロム沖縄ミュージシャンがこの自分でもう交渉を含めてこう道を開拓していってくれよっていう趣旨の企画なので、うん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 、何それって思ってるやつらもいるかもしれないんですけど、はい、風の噂ではっていうことなので、まあ、こういうもんだよっていう、そうですね、我々こういうことしてますよっていうちょっとね、はい、紹介してみました。はい、はい、ということで我々来週モンゴル行ってきますけど、はい、ここで1曲、はい、モンゴルセットリストで今日は流していきたいなと思ってます。なので、オープニング曲も高原にしたんですけど、はい、今からかける曲ですね。これもモンゴルでやろうかなと思ってる曲です。はい、結構 前の、もう2作前のアルバム、うんうんうん、バムからなんですけど、じゃあ聴いてもらおうかなと思います。夜の彼方。
はい、じゃあ先ほど聞いていただきました夜の彼方、私すごい久々聞きました。多分1年以上ぶりぐらいの懐かしい声でしたね。中本さんの声ね。当時のボーカリストの中本さんの声でしたね。たまに聞きますけどね、はい、あ、そうなの。はい、あの、もともとねファンだったから。あ、そうなんだ ね。そっか、うん、あの、逆にナイトドロップとかベインとかあんまり聞かないけど、最近のやつの。そうそう、だって、あ、そうなってくるんだよ、ね、からみたいな。そうなってくんだよね。はい、うん、じゃあ今月もやってきましたこのコーナー。はい、はい、来ましたね、田川音楽、田川音楽講座、講座。あれ持ってくの忘れた。これまだジングルできてないこれ。え、できてたから持ってこようよ。これ今山下達郎のジングルの真似でわかるかん。そっちのめっちゃハモる。そうそうそう。じゃあ今日はですね、はい、ですね、まあ、あの、曲はというか、まずこのクラウドファンディングの、そうですね、このお返しでですね、あの、我々 CD を、はい、新曲を作って、はい、でそれを、まあ、あの、各バンド、チュラシマとワラバーズの、まあ、曲を書いて、はい、でそれが全部沖縄民謡のカバーなんですよね。カバーをしようっていう企画ですよね。で、うん、でその3組の曲、まあ、1曲ずつ3曲が入った CD をリターンでお返しするわけじゃないですか、はい、はい、で我々がこうやった沖縄民謡が、うん、はい、月ぬ会社、月ぬ会社、これは八重山民謡ですね。八重山民謡ですね、これですね、はい、聞こえますか、こんな感じの。こんな感じの、うん、そうそうそう、完璧にもう民謡です。そうですね、これを、座右風にすると家さんが言ってどうすんのかと怒られるの覚悟してます。私もなんとか民謡研究所とかからこれでもね、実際出来上がった、まあ、音聞くと、はい、まあ、めちゃくちゃかっこいいんですけどね、うん、そう、うん、で、まあ、ちょっとじゃあそれをちょっと解説します。お、座右の方の月ぬ会社です、はい、ロックンロールバージョンですね、うん、ロックンロールではないかもしれない、ロールはあんまないかもしれないですねロックバージョンですね、ロックバージョンですね。あの、この曲っていうのは、あ、でも結構ねロックンロールに近しいとこあるんですよ、うん、ほう、あの、ちょっとコードとはまた別でスケールのちょっと説明するんですけど、はいはいはい、この音ですけど、うん、歌メロですね、歌メロです、ね、はい、これってペンタトニックって言って、よく聞く、そう、聞いたこと、ブルースとかロックとかで使うスケールなんです、これって。ほうほう、すごいですね、うん、ちょっと全く同じのを使ってて、ほう、意外に意外、なぜか沖縄民謡でそれが使われてるっていうのも、まあ、不思議なとこですよ、ほう、うん、ブルースということなんですね。ブルースですね。すげえ、ブルース、本当そうそうなの。あの、まあ、座右の曲といったらこれと同じ、はいはいはい、ユアシークレットのリフと同じことを、まあ、やってる、へえ、あ、そうなんですか。そういうことやってます。へえ。でそのメロディーに合わせて、実際この曲ってコードはないんですよね。ないですね、三線ですからね。でそのコードを、ああ、そう、イレさんが、まあ、多分そのセンスで見つけてきたコードなんですよ。はい、そう。でもあ、まずイントロからいきますけど、はい、イントロはこれ、このコードなぜか E で来たんですよね。そうなんですよね。これを繰り返すっていうイントロに、そうですね。で、なんかこうメロディーが入る。そうそう。そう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 。ちょっとこう不気味なね。おお、これコードでもできるんだ。できます。どうにか頑張ればこんな感じで。俺しかできないところだと思う。そういうことか。でこれその後来るのが、まあ、メロディーですけど、うん、月ぬ会社のってくるんですけど、リリリリ、そう、このコードに合わせてきたのがこの F シャープマイナーです。そうですね。これ B マイナーです。好きな音。G シャープマイナーです。うん、C シャープ、あ、いいですよ、歌わなくて。そう、いいですよ。大丈夫です。でこういうコードが続くんですね。うん、全部マイナーのコードです。はい、そしてまたここで問題ですけども、この曲のキーは何でしょうっていう。知らない。そう、これね、ちゃんとキーを知っててやるべきなの、ほんと。でも E から始まって、 E から始まって言ってますよね。だからもういいかなと思うんだけど、じゃないんですよ、これ。 G
じゃないです。A なんです。え、このコード使ってたかな。あ、一回だけ使うか。そうか、一回だけ使う。うんうん。こう、はい、最後のこの締めの時に A が出てくる。はいはいはい。しかもちょっとおまけ程度にしか出てこないですけど、はい、この A が実はこの曲の、キーです。キー。はい。うん、これ A。ああ。で、さっき言ったペンタトニックっていうのがこういう音なんです。はあはあはあ。あ、本当だ。 A のペンタトニック。本当だ。これを使ってメロディーが、なるほどね、ってなってるんですね。はあ。そう。で、まあこの曲はでもまあコード展開はこんなもんなんで、うん、まあ大して難しいことはやってなくて、うんうん、繰り返しですか、ね。ずっと繰り返しですね。はい、うん、で、まあちゃんと A のキーという明るさはあるんですけど、うん、D で終わってますし明るいですよね。うんうん、最初がちょっと暗いんですよ。入りがそうですね。こういう感じの。この曲は、まあ、自分はあの馴染みないんですよ、全然ね。聞いたことあまりなくて。はいはい、で最初リハでやった時にあのズナリのハモリがやけにソウルフルだと思ったの、うん、これそうだから、これはもう地元が、ね、うん、要は、まあ、そうですね、私の地元、ね、うんうんうん、なんでなんかこの曲をもうまさにうってつけのなんかやっぱ自覚はあるの、ズナリは。いやこの曲でも、うん、割と昔から聞いてましたからね。うちの家系って、うん、母方の方が結構こういう民謡とか、うん、なんかそういうの強くて、でもおばあちゃんとかよくも弾いてたわけですよね。へえ、三振で。そうなんです。民宿もやってたんで、なんかこう、あ、そか、結構で、そのまあ親族の中でも、三振をずっと極めていく、うん、人もいたし、だから私はあんまり三振、まあ普通に弾ける程度ですけど、うん、あんまり三振の道にはいかなかったんですが、でもこう聞く機会っていうのがすごく多くて、なるほど。だから、ね、月の会社持ってきた時にはテンション上がりましたよね。あ、うん、やっぱり、やっぱそう、ああそうかっていう、ああしかもね、入江さんのあの独特な感じのコード持ってきたから、へー、あれすごいまたマッチしましたよね。やっぱ俺も月の会社を、うん、まあ、この民謡カバーをやるにあたって、うん、何がいいかなと思っていろいろ、もうそんな詳しく知らないから、うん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 、有名曲をリサーチしてたら、はいはい、月の会社がこれいけるなって一発でピンときたら、ペンタトニックスケールだったわけですね。そう、そういうのロックな曲だったわけですね、うんうん、これはね。そう、ブルースなんですよ。ブルースですねあ、なんか無意識にそういうのがピンときたのかもしれない、うんうん、ちょうどマッチしたんだと思いますね、うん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 、で、まあ、コード展開もすぐ浮かんだというか、そうですね、すんなりすんなりいきましたね。いや、これもまた、うんうん、結構いいですよ、このコード展開も。おー、うん、ちょっとじゃあその月の会社を、はい、なんていうんですか、座右は新曲をやろうとするときに、うん、僕がデモを作ってきて、うんうん、皆さんにこんな感じですっていうのを大まかに作ったデモを、うん、はい、聞かしてやるんですけど、そのデモを、デモを今回まんま流そうかなっていう。これなかなかないことですよね。デモ流す。デモ流すってあんま、うんうん、ほとんどやったことないですけどね。そうそう、はい、うん、なのでちょっと荒削りな音にはなってるんですけど、はい、ちょっとじゃあ、はい、お聞きいただこうかなと思います。じゃあ、ザ・ユーで月の会社。
はい、聞いていただきました。月の会社、会社でしたね、はい、すいません、こんな感じにしましたっていう感じですね。うん、怒られないですよ。大丈夫です か, 大丈夫ですかね。フリーだからこれ。今ちょっとずなりが言ってくれましたけど、あの最後のフレーズ、ギターソロっぽい、モノレールで流れてるんですか、車内。そうですね、この BGM。 そうなんかな、なんかオロクトミグスク、うん、なんちゃらみたいなのが。へぇ、ちょっと待ってください、ね、今適当なこと言ったかもしれないけど、一応なんか地名でしたよ。トミグスクは絶対なんとか武士みたいなやつ、武士はついてなかったですけど、なんか地名で連なってる曲でしたよ。あ、そうなんだ、ね。まあ、完全に多分最後のはなんかユイレルでもしかしたら聞いたことがある人がいるかもしれないですね。あ、これなんか自然と、うんうん、あ、こんなフレーズあったなと思ってはめてみたら見事にドンピシャで、うんうん、あれですね、私あのうちなんちゅうなんだなと思いましたね。一人で家でデモ作ってる時に出てきた、チムワサワサとはこのことかっていうぐらいのハマったぜこれみたいな、うんうん、よっしゃってなりましたね、うんうん、これ本ちゃんレコーディングでかっこよく、そうですね、かっこよく仕上げたいっすね、はい、うん、これはクラウドファンディングに支援していただいた方々にしか、そうです、まあ、手に渡らない、そうですそうです、そうです、かなりプレミアな貴重な音源に、うん、はい、まあ、ライブではやると思うんですけど、うん、音源としてはすごい貴重な、うん、貴重ですね、音源になりますね、はい、うん、楽しみにしててください。140何名様でしたっけ148名、これはなんですかね、オークションとかに出されるんですかね。出されて、ね、貴重になるように、まあ、我々だけじゃなくてね、わらばーずとチュラシマもそれぞれ1曲ずつ収録するので、はい、はい、お楽しみにということで、はい、はい、もう我々あとちょうど1週間後もうモンゴル今に向けて出発っていう感じですけど、うん、さんと私はもう、あ、そうか、木曜日にもう行くんだけど、あ、そうですね、我々ちょっと先陣を切って、うん、座右では、はい、そうですね、田川さんと直哉と永田さんが土曜日に、うんうん、で、あというですね、ライブが日曜日の、ね、ライブ日曜日ですね、うん、ですね、いや、はい、またあの大草原に行くわけですけれどもね、そうですね。今年はあれですね、我々の出番の直後にザ・フィンが、フィン出るんすよね、出ますね、すごいことですよ。実はなんですよ、はいはい、実はザ・フィンは、はい、もうバリバリメジャーのバンドですけど、ある筋を通じてですね、はい、一緒にライブやろうぜとオファーをかけたことがあるんですよ。え、あります、あります。あ、過去に某ライブハウスを通じてですよ。あれ、はい、あれですね、あの出すところ、あれ、あれ那覇にある、ね、那覇にある出すところっていうライブハウスですけど、はい、あれ実際に声かけまで行ったんですね。行きました、行きました、あの行ったっすね、そのもう言うけどアウトプットさんが、はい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 、なんかうんうん、沖縄以外のバンドを呼んでみようぜっていう話をもらいまして、うんうん、誰呼びたいかっつってザ・フィンがいいなと思って、うんうん、で実際声かけてくれたんですよ。ああ、そうね、そうすっともう拠点をロンドンに今移したんですよっていう話で、うんうん、あ、でレコーディングだったかな、ちょっとスケジュールも合いませんっていうことで、はいはい、うん、断念なんですけど、まさかこんな形で、まさかモンゴルで、そうなんですよね、ちょっとしかも我々の次に出るもんね、そうちょっとスケジュールが変わっちゃってね、そうなんですよね、でもこれはすごい運命的な感じですね、楽しみですね、いや本当に、うん、絶対声かけよう、ザ・フィンは絶対声かける、かっこいいバンドですからね、はい、車運転しながらラジオを聞いてて、うん、あ、洋楽かなって思って、うん、最初、うん、あれは思っちゃいますよね、うん、でよく聞いたら日本のバンドだよっつって、うんうん、しかもその時まだなんていうんですか、デビュー音源だったのかな、うん、ちょっと詳しくはちょっと分かんないですけど、はいはい、こんなバンドが来たんだねと思ってすごい嬉しくなったのを覚えてますね、はいはいはい、っていうちょっと
屈折して願いが叶いましたけどザ・フィンと対バンっていういやでもすごいことですよ。すごいですね、はい、七夕パワーですかねこれね。七夕ですね。私今強引に明日の七夕の話題に持っていこうとしてますけど超強引。そうなんですよ。短冊書きました今年は。いやもう何年短冊書いたことないから。もう、まあ、大人になったらあんま書かないけどね。ですよね。なんかイベントみたいなのないですからねなんかないんですか願い事。願い事ね、欲望でも願いでも放送で言えるやつにしてくださいさっき家が欲しいって言ってた家が欲しいってことリアルなやつですねこれは目標ですね。家持ち家が持ち家買いますよ絶対。こう目標なんすか、ね、目標スタジオ付きの。あーいいね。それはあるんですけど ね、スタジオが家にあったらなあったらな出社拒否になりそうだね家本当に家にスタジオあったらこもるこもってもうあれって見たらもう朝10時になってるやしみたいな遅刻だなこれ確かに、うん、私は家買いたい。タカさんなんかないっすか。僕は今日子供がねあの長男が短冊をね、はい、ああそっか書いて保育園に持って行ったんですよ、うん、何書いてんのかなと思ってほう見たら乗り物大好きって書いてあったんですよ願いはないんですもう願いを超えてしまってるんですね。で次男もいて、うん、次男もあの一緒に持ってったみたいで、うんうんはあ、したらご飯いただきますって言ってうちの、 まあ母親が嫁さんが書いたとは思うんですけど願い事じゃないああ面白い。かわいいですね。大好きといただきます。いただきますもうあれですね願いなんてもんじゃないぜもんじゃないです。もう決まってるからっていうことですこれが俺だみたいなこれいやいいっすね。面白いですね、うん、田川家は、はい、もうまあ、僕の願い事じゃないんですけど息子の、そうでしたね。いい話、うん、入れさんは。私ですね、はい、痩せたいですね。いや痩せたいんですよ。そんな太りました。そんな全然わかんない、ね、多分いや太ったって言ってるんで多分1年間の間でっていうことですか、はい、1年ね、この1年で急激に太った。あ、まあね、まあ地獄を毎日体感されてましたからね。痩せないといけないもう本当に本当に。その体重として数字として上がっていってるんですか。上がっていってるね。あ、そうなんだ。だから今までの人生で増えるっていう経験をしたことがなかったので、はい、あ、いやでも俺もそれだ。なんかあれって思った時に体重計を乗ってみると、うん、あ、今まで見たことない数字ってなってて、うんうんうん、ズボンのこの締まり具合、あ、道理でなんかベルトしないでもいけるなって最近思ってたわみたいな。わかりますそれ。あー、エレさんも感じちゃったんだこれ。そう俺も、うん、もうこの1年ぐらい俺もそうだったな。これ危ないっすね、うん、いやベルトの穴1個ずつずれていってる時点でちょっとあれって気づいとかないといけないやつでしたね。そうなんですよね、うん、怖いんですよ本当に。それ気づいた時にはですよね、うん、あれちょっとこう自分を痛めつけることってあんまりしないじゃないですか。そういう、はい、なんかこう、はい、ストイックに、そうストイックに痩せるとか、うんうん、だから必然的にこう楽な方向に行ってどんどんこう悪循環のこう繰り返しになってどんどん増えていくみたいな。怖いですね。いや怖いですよ本当に。怖いですね。ちょっと今もうどうやって痩せようかなと思って、うんうん、なんかプラ普通のものから少し2割3割ぐらい、うん、そうですね、うん、徐々にこう、うん、甘いもの飲み物を飲まないようにしてるとか。あ、もうそれはもう間違いないですよ。あ、でビールとか飲みすぎビールも今も控えてるんですよね。絶対飲みすぎですよね。いや、まあ、しゅんさんも結構飲んでる。あれやばかったね。毎日飲んでたからね。結構飲んでる、うん、まあ、1週間あるんでモンゴルまで1週間で痩せんの。はい、それまでモンゴル行って飲んだらいい。ラマダンじゃないですか断食してすごいモンゴルで
かっこいい演奏したいですから、はい、見た目的にそうですねと、うん、いうことで、はい、ここでまたモンゴルでやる予定の演奏をする曲を、はい、お届けします、はい、じゃあ、次はですねまた懐かしい曲、はい、Your Secret はい
はい、じゃあ先ほどは Your Secret お聞きいただきました。じゃあここでですね、今日も PM エージェンシーのイベントを告知をしたいと思います。はいはい、まずはですよ、うん、11月4日土曜日、はいはい、ザ・バースデイ、ほう桜坂セントラル、ね、よく来る方ですよ ね沖縄にはグスクも来てた、グスクも来て急遽サイバーボックス変更になって、うん、見私見に行きましたね。私あのドラマーの Q ちゃんこと、うん、久原さん、うん、はい、あのお話ししたことあります。実は座右の CD も渡してますよ。おほほ、はい、そうなんです。あ、そっかそっか、言ってためっちゃいい人でした本当に。あ、そうです、告知をしないといけない、やばいやばい11月4日土曜日ザ・バースデー桜坂セントラルですね。はい、はい、今週の日曜日から PM エージェンシーホームページの先行受付が始まります、うん、でお客様手数料が108円しかかからないお得な選考となっておりますので、詳細は PM エージェンシーホームページをご覧くださいということですね、はい、ニューアルバムノマドが最高にロックしてます、楽しみですっていうことなんですけど、ノマドがカタカナでノマドって書かれてますね。どういう意味なのかなちょっと分かんないですけど、気になるタイトルですねこれは。うん、うん、11月4日ザ・バースデー桜坂セントラル。で続きましてこれもまた渋いザ・コレクターズ30周年記念ツアー、記念のツアー30周年沖縄公演は10月14日桜坂セントラル、これは PM エージェンシーホームページで、受付中、先行受付の真っ最中ということなので、こちらもお客様手数料がお得になっているので、彼らの、ポッドキャスト池袋交差点24時は凄まじいダウンロード数でポッドキャストからもう急増中、沖縄公演もみんなで盛り上げていきましょうということになっております。はい、ザ・コレクターズも昔からずっとやってますね。そうですね、30年、30年、なかなかできないですよね。30年バンド続けてたらもうどんなのありますかねでも座右も長いでしょう、うん、でももう10年以上は余裕でやってますからね、うんうん、これなんかあれなんですよ、何周年とかっていうのがちょっとできなくて、いつから始まったかが謎なんですよね座右は。はい、なるほどなるほど。あの中本さんっていうね、前のボーカリストと、うん、よし今日から2人でやろうぜっつって言うことが全然なかったのでこれいつからやったのかなっていう感じなんですよね。初ライブをやった日、ああなるほどね。そうすると2000、多分俺が大学卒業した年だから2004年、4年、うん、13年ですか。13年目ですね、うん、すごい。いや、一周しましたね。した。いや、6年生だった子が今ではもう社会人ってことですから、ね。そうよくなっちゃうね。早い犬だったら死んでますから。ああ、ついになんかいっぱいいただいてますよ。お、なんかメッセージ来てますね。はい。告知終わりです。告知はもう終わりですか。ああそうです、ごめんなさい、告知は以上です。以上、はい、ザ・バースデーとコレクターズでした。はい、婚活先生、まこちゃんさんも、まこちゃんさんもいつもありがとうございます。私あの先日初めましてで、もうこのロコミュージックのあの激リスナーなので、あ、はい、すんごい細かいところまで聞いて、ございます、すごいですよ。安定のザ・ユーって言われました。まこちゃんの婚活先生、いつ出発するんですか。これ多分モンゴルですね。そうですね、この僕とズナリこの2人は来週木曜日ですね、はい、そうですね、ちょうど1週間後、ちょうど1週間後、うん、はい、田川さんは土曜日ですね、土曜日、来週の土曜日、うん、僕とでギターの長方とドラムの名古屋は、うん、ちょっとスケジュールの関係でね、そうですね、ずれていくんですけど、うん、
帰りはみんな一緒に帰ってこようかなと思ってますけどね、うんということですね。13周年の執念が祝いの執念じゃなくてこの執念を燃やすの執念でもこっちの方が正しいかもしれない。正しい13周年、はい、でもズナリは前のバンドのスカンクは10年やってた。いや、あ、そうですよね。あ、やってましたよ。やってたか。あ、やってたと思う。ちょっと待ってくださいよ。あ、でもやってないのか。学生時代からやってる。高1、うん、高1なんで15、6から10、そうですね。私あの時、うん、そう、早生まれだったから14に始めたの覚えてるんですよあ、じゃあ14で始めた。そう、14だ、そうだ、うん、14、6、10年ぐらいで終わりましたかね。ああ、でも10年は、まあ、節目なんですかね。やったんだね。はいはいはい。だから結構長かったですね。そっか。うん、じゃあキャリアとしてはもう10年以上はバンドマンってことですね。もうずっとそうですね。はあ。田川さんはジューダーがあるじゃないですか。はいはい。ジューダーもだいたい座右とキャリア的にはジューダーの前にリビドーってのがあって、ああ全身バンド、そうです、うんうん、それを含めると多分座右と同じぐらいになるのかな、ぐらいですよね多分。でもそれも 5,6 年ぐらいじゃないかなと思いますね、うん、ガッと活動集中的にやってたのは、うん、あ確かちょっと間が空いたりとか、まあありましたけど、うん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 、全体で 5,6 年ぐらい。その前は何もやってないですか、田川さんは。うん、このバンドに集中的に。そう、ちゃんとバンドに入ったのはあの学生時代 の、うん、やつらではやってたりはしてたけど、はいはいはい、特にライブとかやってなくて、うん、ライブにもう出たのはもう今あの座右のギターの永田が声かけてきて、はいはい、それでリビドーっていうのをやったんですよ、うん、それがもう正式メンバーとしてはあのバンドですね。へえ。そっからもライブハウスもうがっつりいろんなライブハウスに。そうなんですね、うん、もう通算したらやばいんじゃないですか。通算したら今5個ぐらい通、ね、今何個掛け持ちでやってんだっていうやってるからね、各メンバーのねそれぞれのバンドに入ってるから。通算したらたくさんだね。たくさんの一番長いかもしれない。数えると座右やってて、はい、一応10段もまだありますよね、まあ、で2個でしょ、でズナリの雨とことの葉3個でしょ、でビリジアン4でしょ、ヒデさんがやってるティダノミユキもティダノミユキサポートバンドって5でしょ、でシュガー、シュガー名古屋うちの名古屋のバンドシュガー6、そうっすね。はあ、ここに鬼がいますよ皆さん鬼や。へえ、まあいろいろやらさせてもらってます。すごいですね。僕も他のバンドにちょろっとだけ入ったりしたっていうのはもうほとんどなくて、まあ、ティダノミユキで今サポートギター弾いて、うんうん、2、3回メカルジンさんのサポートギターを入ってましたね。だっていうのはありますけど、人の曲演奏するってすごい難しいっすね。あ、そっか、うん、今までずっと自分の曲だったし、うん、いやでもこのサポートする、はい、ということは、うん、あの自分的にはすごく好きなんですよ。そうなんですね。その例えば座右だったら入江さんの曲をどううまく表現できるのか、はい、っていうところとか、他の人のバンドもそれぞれあるじゃないですか、はいはい、そのサポートはすごく楽しいですよ。やっぱ人には適材適所というものがあるんですね。裏方大好きなんで僕、私ティダノミユキでギター弾きながらたまに発狂しそうになるんですよこんなじゃねえだろおめえよっつって言いそうになるけど、あ、こっちが俺の曲じゃねえんだこれみたいな控えてますね。控えてます、控えてます。婚活先生結構コメントいただいてありがとうございます、ね。おい、ここに来て結成何周年とかあまり気にしないとかがかっこいいな。そうですね、気にしたいけど分かんないっていうかでもふと気づいた時にね、うん、うん、ちょっと自分で何周年ってやるのちょっと照れくさい感じもありますし、ね、はい、
まあそうですね、ちょっとこそこそ若手のふり しときたいっていうのもありますし、これは隠せないな、はい、ということなので来月はもうモンゴル、うん、あんなでしたこんなでしたっていう話も、はい、できると思いますので、はい、と、はい、いうことで、あ、ちょっと1個だけ、はい、モンゴル帰ってきて7月29日座右、一発目の帰ってきて一発目のライブ、うん、あのアウトプットでやりますのでホームページをぜひ見ていただきたいですね、はい、はいはい、モンゴルからバキバキに仕上げてきたのをそのままでやりますので、やります、はい、よろしくお願いします、はい、その29日の前の28日にも、はい、アルトコトノハアウトプットでやりますので私2日連チャンで28、29、止まったらいいんじゃないの、そうですね、止まります、皆さんライブに来てくださいよろしくお願いします、はい、なのでじゃあモンゴル行ってきます、行ってきます、ありがとうございました、はい。